おやすみ。わかりました。悪気はなかったのですから。おりゃー、まだ眠い。
仕事に戻りまーす。そんなこと言ってないで手くらい差し出したらどうよ。女性の扱いがなってないな。まあそんなところかな。ありがとう。そうだね。今度から気をつけてみるよ。しませんよ。パッとつまずいた。大変だ。旦那が噴水に落っこちた。
さあさあ、お風呂に入らないと風邪ひきますよ。さあさあ、お風呂に入りましょう。ほらほら、早く体を温めないと風邪ひくよ。お風呂お風呂。鍵を閉めるのさ。チッ、バレたか。もう。なになに？何笑ってるの？なんか面白いことあるの？何も面白くないよ。何よ、何がおかしいの？面白いのか全然教えてくれないし。あ、また笑ってる。なになに？ねえ、何が面白いの？それは？何よ、人の顔が面白いだなんて失礼だな。あWhat?
怒る気も失せちゃったよ。そんなに面白かった？まあ怒られるよりか笑われる方がいいから許してあげる。じゃあ罰として、いつか私と一緒にお風呂に入ること。うん、よろしい、約束ね。じゃあ私は夕食の下ごしらえでもしてくるかな。じゃあね旦那。私も眠いでちゅ、さっさと報告書を書き上げてくだちゃい。くだらないこと言ってないで。